Prince Pringles.拍手チーンプリンスプリンクロスということで始まりました Prince Pringles。夏といったら夏風邪をひいてる方もいるんじゃないでしょうかね。そんな君たちにエールを送りたい。そう、夏といったら夏風邪。そんな夏風邪をひいてる君に私がくしゃみをお見舞いし、しかも100連発ね。そして君の風邪も治ったらいいなと私は思っている。あなたの風邪がね、私のくしゃみで。どうぞごゆっくりください。あ、止まった。長い。記念すべき10回目。11、12。あれやっぱね、鼻が麻痺してきますね。だんだんね、効かなくなってくるんですよ。はい、ほんと効かない。12、13、14。来ない。まだまだ先が遠い。くしゃみのくしゃみの効き方検索しても出ねえよ。15、16、17、18、19、20、21。22、あった23、24、25、26、27、28、29、30、30、31、32、33、34、きつい。35、鼻ってどうなってしまうんでしょうか。よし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 。41、42、43、14、15、16、17、18、19、50入った。まあ50の落ち着け。11、こういうことです。52。あとまだ半分だよ。13、14、15、16、17、調子いいよ。さあ、これ調子いいぞ、これ。いいよ。33、15、3連発トリプルプレイ。16、16、いった。あと10、11、12、13、14、15、16。これ耳鼻科だよ、ほんと。なんで来なくなんだこの野郎。97来ない。ちくしょう。しげる、俺ならいける。階段は3回で来ない。
99。あと1回。あ、1回。お花が待ってるよ。もう私にはこれがお花に見えます。頑張った甲斐がある。花びらが待ってます。頑張った頑張った、実に頑張った動画でした。結果発表します。で100回すると下ネタを言うでした。ありがとうございました。鼻が効かなくなるんですね、多分。どんだけ入れてもどんだけやっても麻痺した鼻がね、何も効かない。そして痛い。そして何よりも苦痛。以上です。次はあなたの私の噂をして私のくしゃみをさせてください。アクション。今しました。リスピンクロスターアクション。私の愛のツイッター、あなたのハートへ送ります。どうかフォローの方をよろしくお願いします。プリンスピンクローズ、愛を。